なるというのは、皆さん、ここにいらっしゃる皆さんはもう成人していらっしゃる方ばっかりなので、基本的にはカナダ人と結婚してカナダ人の配偶者になるということです。で、未成年だとカナダ人の養子になるという選択肢もカナダ人の、家族になるっていう中に入りますけども、成人している方はいくらカナダ人の老夫婦のところの養子になりますと言っても、それでは永住権は取れないです。この養子というのは未成年に限ります。なので皆さんは、カナダ人の配偶者になる、またはコモンローパートナーというのがあります。コモンローパートナーって聞いたことありますか？何かというと、コモンローというのは、コモンウェルズカントリーのロー、法律なんですけど、コモンウェルズカントリーというのはイギリス系の国で、イギリス系の国の、法律で決まっている、定義されているパートナー